なぜオートバックスに入社しようと思ったか、そうやね、僕がその大学の時、学部はね、車と全く関係なかったんですよ。うん、今で言うたら、外国語学部、ね、やっとったけど、かっこよくないけど、だけど、まあ、車がもともと好きやって、大学の時、車は乗ってなかったけど、車、バイクは好きで、バイクは乗ってたけどね、ほんで、まあ、車に関するところだったら、まあ、いいなと思って、いろいろ探した結果、入社できた。そんな流れやね。だからまあ車好きやったと今でも好きやけどね。その流れにどんな感じ？そう、入社の経緯。そうですね。まあ私もですね。大学の時は別に車関係全く関係なく、学部もまあ経済学部だったんで、はい、なので別に何っていうわけじゃないんですけど、まあ車がずっと僕も好きでね。まあ高校の時周りがバイクの免許を取るっていう時に、そのバイクの免許に費やすお金を自分の車の免許に費やした方が僕はいいんじゃないかと。あ、そう。いうところでバイクの免許も取らず、高校卒業して友達が原付の免許だけ取りに行かへんと。原付、はい、言われまして、まあ、1万円ぐらいで、ね、当時取れるっていうところで原付免許だけは取りに行きましたけど、車の免許が取れる年になってすぐに取りに行きました。大型免許持ってるね。大型免許それはすごいなと思う、はい、まあ車全般やっぱり好きですしね。俺も取りたいなと思ったけどね、はい、大型いいですよ。10トンとかね。10トントラックやっぱり今の教習ってもう10トントラック乗らないとダメなんで、あ、はい、10トントラック教習車で何台か乗りましたけど。トレーラーも乗れるの？トレーラーは持ってないですね。あ、そう、はい、あれ乗ったらすごいね、はい、ようあんな運転するなと思うんです。すごいです。あれもう本当にもう尊敬します、はい、なんか話がだんだんそれだけど以上です車好きな2人です